です。ただです。ひなです。どっこい。どっこい。今回はこちら。アシックスゴールドステージのグローブの紹介です。アシックスの最上級のブランド。こちらが一般用。そして司がやるのが少年男子用。ではまずこちらの一般用。こちらが投手用。投手用。投手用。そしてこちら内野用。内野用。そして外野用。外野用。その3つになりますね。でこちらの特徴3つ全てに背面紐通しが入ってる。おわ入ってるね。紐通し。これ紐が通ってるってことは力も伝わって動かしやすいってことですか。そういうこと。よし。ラベルゴールドということで、ゴールドステージだけにゴールドラベル。こちらの手口の部分は、はいはい、ファーのタイプ、はい、でこちらの一般用のカラーはそれぞれこちらの2色ずつありますね。でこちらじゃあちょっとね一般用軽く失礼します。軽量化されてて、で、うん、手元バランス、手元ってこの辺でしょ。そうこの辺なんかこれ指先の方が結構軽く感じるね、うん、そうそう、だからねやっぱ動かしやすい操作性のある形なんだよね、うん、続いて少年ホイール、こちら全てオールラウンド、サイズ違い。これなんかいつもと違う感じがするんだけど、なんだこれは。そういいところにそしてね、はみ出しが2本になってる。一般用1本なんで、こちらとちょっと比べてみたらより分かると思うんだけど、1本になってるとこの背面の部分が少し丸まってる。2本だとこのスンって直線になってるってね。おお、まっすぐ。こちらがねスライバートップって言われる。で、まあ、真っすぐになってる分その分ね軽量化もあるというね、なってます。あとウェブの上部の方も、うん、なんかいつもと違うの。これちょっと加工されてることによってウェブ曲げやすくなってるよね。おお、はい、でこちらの少年用のカラーはこちらのブルーとブラックの2色。気になるやっぱお値段なんで、塚社長からお願いします。はい、こちらのお値段メーカー価格一般用税込み19,800円。おお、2万円ってきたのか。こちらの少年用メーカー価格税込み17,600円。手に入れやすい価格帯になりますね。ゴールドステージです。ゴールドステージ最上級ブランドでね。はい、というわけでこちらのゴールドステージのグローブ一般用と少年用、それぞれねやっぱ特徴いいですね。はい、というわけで今回の動画は以上となります。チャンネル登録、高評価、そして通知ボタンもぜひお願いします。 SSK プロエッジ少年男子用グローブの紹介でーす。プロエッジってことは SSK の最上級のブランドですよね。でこちらがピッチャー用。おい